はい、今日は積んであったね、盆栽に久しぶりに水かけてますよ。天気いいし、あったかいからね。で、そうすると時々こんなやつ見つけたりしますけど、大梅かな、花咲いてます。うん、あとちょっと気になってたヒバイがあるんだな。ちょっと花摘んじゃおうと思います。さて、花はさっさと摘んじゃおうかな。念のためちょっと残しとくか。梅はもういらないでしょ、全部。あ、手で取った方が良かったっけ、これ。これでいいかな。はい、終了。これ針金かけたいな。ちょっと針金かけちゃおうか。まあ、この後ちょっと剪定したいけど、ハメがどこにあるかわかんないんで、もうちょっと剪定は後にしましょう。結局ちょっと針金かけて削っちゃいましたけど、はい。さて、こんなことやってる場合じゃねえんだ今日は。黒松やろうっと遅れてますから。ね、今日はね、黒松の苗木やっと半分型ハスカシが終わって、いよいよこっちに移ろうと思うんですけど、まあ比較的すでに形が整ってるやつはね、いいんだけど、このまだちょんまげがついたようなやつ、これはまだスタイルが決まってないと思うんでね、今日はこのちょっと厄介なやつからやっていこうかなと思います。ちょっと悩みが多そうだぞ。どれがいいかな。どれでもいいや。中に全部やってこう。こういうふうにしよう。どんな木かなと思って見てみると、こんなやつです。ここ傷があるので、ここに。まず最初の徒長枝はここにあったんだろうね。ただ上手にいい場所に芽がつかなかったので、ここのちょっと上からこいつを走らせて、でここから取ろうと思ってんじゃないかな、この一段上から。で、使えない枝だな、これも切り戻すことになるかな。水ってなかった。これちょっと使えない枝なんで切り戻すことになるかな。ここちょっと飛んでるな。ここもな、もったいないな。もっと上手についてくれれば。これね、まだ全然可能性がないわけじゃないので、ここも一応残そうかな。今回ここ取っちゃってもいいんだけどな。やっぱ下の葉っぱの色の悪さに比べてこの上のいい色やっぱ徒長枝に栄養がいっちゃうのかな。というわけでちょっと作業しましょうか。この徒長枝残そうかな。ここはね、適当に透かしておけばいいんだけど、で芽は1個あれば十分。今回この春に植え替える予定してるんで、まあこの徒長枝つけたまま植え替えることになるのかな。問題はこの下の方だ。この枝使わないんだな。使わない。問題はこっからだぞ。過去に抜いた跡があるね、ここにね、徒長枝を切り詰めておきます。もう枯れることないし、ただ将来どれが頭になるか分かんないんで、ここはちょっと残しておきたいな、先ほど取らずに。こんな感じで
全体を作業していきますよ。ハスカシが終わりました。この芽はちょっと使えないかもしれないけど、ね、ここにちっちゃな芽が吹いてきて元気になれば使えるので、ちょっとこの上の方をいじめて、ここに懐に芽がつくのを期待したいと思います。でここら辺が次の芯かな、この奥かもしれない、奥に行ってるんでね。でこれがこれか、この奥が芯になって、これが1の枝、こっちにこう来るね。でこの後ろにあるこいつが送りの枝、こいつが送りの枝、もしくはこれの上だな。で一応予備でここに1個ありますけど、そんな感じで、この春植え替えるつもりなので、植え替えでこの徒長枝つけたまま植え替えようかと思います。これそんな長くないんでね、20センチぐらいなんで、このぐらいなら一緒に植え替えちゃっても大丈夫なんで、もうちょっとここの太らせるっていうかね、木ボリュームつけたいんで、つけたまま植え替えようと思います。よし、これは終わり。はい、次に徒長枝の残ってる木で、この木持ってきました。こんな木です。なんでついてるのかわかんないんだけど、残ってるのかわかんないんだけど、頭が決まってなくて、そっか、頭の枝が十分にできてなかったので育つの待ってたんだな。でこいつが残ってたということかな、きっと。もういらないなこれ、うん、こいついらなくなりそうだね今回、邪魔なので取っちゃいましょうかね。はい、剪定に取り掛かります。まあこの手の未生苗なんていうのはさ、出来のいいのが1割いたら、出来の悪い、本当悪いのが1割ぐらいいるんだよな。ここはもう芽がちっちゃいんで、ギリギリ切ると枯れちゃうといけないんでね、この辺の芽がね、ひょっとしたら使うかもしれないので残しましょうかね。多分こっちの奥の方がいい芽だと思うけどな、うん、多分そうだね。で、使えないなきっとな、この奥な、使うことないな。よし、取っちゃおう。まあ、ちょっとずつ絞っていかないとな、いつまでだっても気ができないからね。よし、これは、これもいらんぞきっと。さて、ここもひどいな、ちょっと分かりにくいな。よし、とりあえず剪定してハスカシしていきます。どうなってんだこれ。そして、あー、これいらないだろう、いらないな、いらんだ、いらんだろうな、取っちゃおう。でこの上な、この上のこの立ってる方はいらない、たくさんついてるね。このこっち側は1の枝の邪魔になるので取っとくか、取り除いておいて、この、あ、ここに芽がついてるな、ひょっとしたら使えるから残しましょうか。あとはここの辺の芽は来年ね、伸びてきた都合で選択することになるのかな。よし、終了。はい、次はこれ持ってきました。うん、少しでも木を太らせようっていうことかな。こんなとこね、こんなのついてたけど、もう半分止めてあるので、あと次の枝が走らせてあって、うん、大事な枝あるかな、大事な枝があるといいな、上手にな。でもありそうだね、ちょっと透かしてみます。葉っぱ減らさないとわかんない、これやな、いらんのは。上手に取れるといいけどな、うん、いいだろこれで。で、あー、これな、あ、でも針金で落
とせば使えなくもないかということだね。ちょっと間が合っちゃいましたけどね。ちょっと間延びしてる感じがあるけど、ギリギリ使えるかな。この上は使えないでしょう。この上は使えないな。取っちゃった方がいいかな。これだけ取ってみるか。これもいらんか。うん。あ、取れ。きれいに。これは下に行く目があるから、こいつはこの立ってる目いらない。でもうこれ以上太らす必要ないな。うん、でここで止めてみましょうか。なんかあまり枝じゃないな。よし、決めたぞ。こことここのどっちかを頭にする予定だってで残してたんだろうけど、ああ全然使えないこともないけど、まあいいや、いらないわ。正面だね、ここ木の正面に傷ができちゃって、まあ、この辺の枝走らして上手に巻いてくれないかな。なんかあんまり太ってない木だから、ミニ盆栽用のクロマスだな、本当に。でもできると結構かわいい池ができるぞこれ。ということは、これもう枝が長すぎるんでね、ここはもう止めちゃいます。よし、あとは残しましょう。うん、フルカもひょっとしたら目をとくんでね、これ残しとこう。はい、終了。作業が終わりました。全部取ったらこんな木でした。ちょっと細いんだけど、ここがまあここのバシが効いてるんでね、上手に植え付けてこう迫力出そうかな。うん、作りようによっては上手に植え、ね、この根っこを出す感じで植え替えればいい感じで、そんなに寄せた木ではないと思いますけど、ここは細いけどね。で大事なとこには一応2つ1の枝が、ちょっと一応予備の枝も含めてあるし、うん、ここは頭になる枝が芽がいくつか残してあるんで、ここで木組み立てれると思うんで、小さなクロマスができると思います。こいつは思ったよりいい木になるんじゃないかな。よし、終了。はい、またちょっと厄介なの持ってきちゃいましたけど、どこでどうなってるのか全然わかりません。うん、まあこれはいらないんだろうな、この徒長枝は。まあこれまず掃除しないとわかんないよ。さて、掃除に取り掛かりましょう。うわ、どこ正面だかわかりませんけど、うん、困った木の一つだな、こいつも。上手に枝がつかなかったんだろうな。ということはだ、うん、ここもいらないので一旦止めておこう。ここでこれ使えねえ。よし、まず木が見えるように全部を透かしちゃってから、必要な枝と必要じゃない枝を分けていきましょうかね。さてと、これで終わりかな。うん、切っとないけどな、もうちょっと切っとこうか。
あんまり切って枯れちゃうといけないんで、ここまでにしときますけど、はい、ここいらないかな。1個取っちゃおうか。よし、こうしとこう。はい、終了。全部作業したらこんな木でした。結局ここはカンヌキなんだよな、要は。で、いい振り込みないんで、まあここら辺の流れを使ってここで作ることになるかな。こいつでここ送り取って、でこの枝でこっちの枝取ってここ外すかな。この奥の枝で頭を作るか、まあこれ使うかもわかんないけど、まあこの時点ではまだ決めなくてもいいかな、無理に。うん、もうちょっと考えてから。芽たくさんあるんでね、ここに、この木は芽がたくさんあるんで、選択肢はいっぱいあるんでね、またその時考えましょうか。今日はここでやめます。あの将来別の考えがね浮かべば、そこで作ろうと思います。はい、次これ持ってきました。お昼ご飯食べてるうちにちょっと明るくなってきたな。これはもう完全にここいらないと思うけどな。ここ早めに取った方がいいでしょ。で、ここね一番最初に徒長枝ここにあったんだけど、上手に枝がつかなくて、で次の走らせたところから枝取ってんだな、いろいろ。上手についたのはいいけれど、最初のところはこの下だもんな、もう一個な。ちょっと場所が悪かったね、映ってなかった。さてちょっと掃除しようか。ちょっとダメな枝もありそうだな、そろそろ決めた方がいいかもしれません。さて作業にします。さあ、こいつがいらねえんだよ、こいつがよ。ただここを上手に切らないと、この大事な将来の頭がなくなっちゃできないんで、一旦ここで止めて他とこ、こっち行けたね。こんなもんか。よし。で、こっから作業しようか。このちっちゃい芽は使わないので、取っちゃって、来年きれいに削り直して、この枝を走らせて傷を任せようかな。で、その時にここら辺にちっちゃな芽がつくといいな。つかない時は、これだ、この芽だな。で、1の枝は幸い今のところ2つついてます。どっちか選ばないといけなくなるな。ちょっと透かしとこうか。ちょっと変則的な後ろの枝使う。ああ、ここにもなんかちっちゃいのがついてんな。これは使えそうだけど、まだちょっとわからんね。無理に決めることはないので、よし、できた。サクサク次行っちゃうぞ。この木もそんな悩みはなさそうだな。もういらない。わかるかな。ねえ、ここ早く取った方がいいな。頭がこれで2回目で、1回目の取った後はここにあるな、傷巻いてます。傷口が巻いてて、これのおかげで巻きました。取っちゃおう。さあ、これがね、使えないんだな。真正面に来ちゃうんだよね、木のね。かといってこれないと寂しいんだけどな、実はな。こいつ針金倒すか。そうしましょうか。じゃあこれを取って、取っちゃおうか。はい、これで剪定終了です。作業が終わりました。ここ一箇所ね、
針金でかけて、ここ抜いた分ちょっと寂しくなったので手前に落としてきました、はい、こんな木です。なんとかなるんじゃないかな。これは1の枝、2の枝でおっくりがあって、で頭ここ、うん、唯一ないのはここだな。こいつ倒すかな。こいつ無理か。こいつで、こいつでこっちを埋めるか。こんな感じ。よし、とりあえずこいつはなんとかなったと思うな。うん、よし、で終了。お昼過ぎたら日が出て暖かくなってきました。まあとにかく今日やったのは徒長枝を取るような作業で、ほとんどこんだけかな。6本やりました。ちょっと問題のあるやつ多いですけど、こっからなんとか立て直してものにしたいなと思います。うん、まあ、成績としてはあまり良くないぞ。5段階評価の2って感じかな。うん、本当に1のやつはもうどんともなんねえからな。もう容疑を諦めた方がいいって感じ。まあこれはなんとか作れると思うけどな。よし、今日はここまでです。